寒いです。ただいま橋の上から撮影中。うわ、この映っている背後が鎌ヶ里島のこっち側が鎌ヶ里島です。こうですね。で、これが瀬戸の瀬戸と言うんだそうで、漁師門、第三洋の町の漁師門ですね。であちらの映って今映っているのが瀬戸方面ですね。いや、寒い。こんな場所で、ここで鎌ヶ里島の説明しようと思ったんだけど、一番いい場所で風強いし寒いし、ちょっと渡り切ってからにします。まずは橋の上の景色をご覧ください。うわー、で瀬戸内海綺麗ですよね。で歩いてきた甲斐があった。今の流れてきた。ここはね、ここが海賊の、まあ、海賊にとっては結構のあれですよ。琉球の船のすごい宝物の形とかを取る取る取る結構の場所ですよね。今回はね、すごいな、ね、水を取ります。ただいま鎌ヶ里島に行ってまいりました。で大橋を渡ってもう寒いところ吹っ飛ばされそうになりながら、どうにか対岸に渡ってさらに歩いてですね、JR 秋川尻駅の待合室にたどり着いております。一応待合室内はマスクをしなきゃいけないもんですから、まあ鼻出しマスクぐらいならいいだろうと、いう感じで人もいませんので、それで、鎌ヶ里島たった今行きました。鎌ヶ里島のですね説明をいたします。八重山日報、令和2年、もう1年余り前ですね、8月30日、第2面談話連載小チャイナと大世界、第40回、を材料にいたします。表題題しまして、府警地盤の相模河野氏、皇室だけは女系 OK と、これ何の話でしょうってわけで、で、まずはですね、怪盗諸国記というものにですね、怪盗って朝鮮から見た日本とかのことが書いて、主に日本のことが書いてあるわけですね。その中の琉球国図があってですね、これがまあ非常に珍しい、史上最初のでしょう。で、これは日本のお坊さんが持ってきたんだということなんですね。宋道庵。で、怪盗諸国記は1470年頃のものですよね。で、宋道庵が朝鮮に渡ったのが、1453年。五軍、つまり、護衛の、将軍としてですね。朝鮮に渡り、そこで琉球国司であるというふうに自称するんですよ。博多の宋道庵なんですけどね。で、朝鮮側からなおかしいじゃないかと疑われるんですね。で、歴史学ではこれは必ずしも完全に嘘じゃないと現代歴史学では言われております。つまりですね、当時琉球国の委託を受けた海賊みたいなのがですね、よくあったんだということで、まあ、そのような一例として一番有名なのがですね、対馬の宗田六郎次郎、これがですね、対馬宗田家の子孫がですね、前 NHK テレビ番組に出てきまして、日本と朝鮮半島2000年というシリーズの番組の何回目かですかね、中世のあたりで出てまいりまして、で地元で校長先生をなさっているということですけれども、和光の子孫、武士の子孫ということですけれどもね、その人、その宗田六郎次郎も、このあれですね、琉球国司を名乗って朝鮮に行くんですよ。いや、名乗ってっていうか、それはもう琉球船を護送して行くんですよ。そういうことで対馬とかその辺と琉球とのつながりってものが
相当見えてくるというわけなんですよね。でそういうまた一例として博多の僧道庵、僧侶道庵ですね、釈道庵がですね、琉球国史と言ったのは、まあ、流れ的にはあんまり嘘っぽいというわけじゃないんですけども、朝鮮側に疑われて、で同じようにですね、もう一人琉球使節としては名乗ったのは博多の商人佐藤信重で、こういった琉球国史というのはどちらも詐称かもしれませんが、彼らの交易品はおそらく琉球の交易品なんですよね。ゴーレス・レキオスと呼ばれた琉球王府管下の倭寇が海外から輸入したのでしょう。つまり1450年代、佐藤信重は1471年ですね、これ八重山日報1571って間違って書いてますけども、1471年、つまり1400年代15世紀、つまりまさしく琉球大貿易時代ですよ。この時のつまり琉球の商品をですね、輸入して朝鮮に売りさばいたということだと、まあ、考えられるわけです。で全く琉球と無縁なのに完全に嘘であれば、琉球国図みたいな非常に珍しいものを持っていけるはずがないんですよね。ですから彼らはですね、みんな九州北部の倭寇とのつながりがですね、琉球とのつながりが示されているわけですよね、そういうところに。で琉球初期の歴史の中でそうやって対馬から朝鮮へとつながる道っていうのはなんかね、割合濃厚にある。これはもう歴史学ですでに言われていることですけども。で、伊予の大海賊河野氏、これも琉球とつながってるんですよね。海東諸国記1470年1470年、四川伊予と書かれているんですね。四国伊予のことですよね、書き間違い、総称体で間違えてるんですね。これが朝鮮諸国記に出てくるんですけども、四川伊予の住人河野範道っていうふうに出てくるんですね、海東諸国記。これは四国伊予の住人ですね、出てきまして、それは朝鮮の方に行くわけですよ。で、宋樹林という外交使節を護衛して朝鮮に来たというふうに書かれていると。で河野範道はですね、伊予の海賊湯月城の守護大名、で近隣に、ところがその湯月城にはですね、松山の市内のところにありますけれども、大量のですね陶磁器が湯月城から今発掘されているんですね。ですから道庵らと同じく琉球から朝鮮へ護衛したり略奪したりして売りさばいたんだと考えられます。でですね、そういった流れがあるところへ、もうちょっと早い目の時代ですけども、1420年頃でしたかね、朝鮮通信使早期英の老松堂日本公録の起訴で伊予の対岸の釜狩島、これに行ってきたわけです。つまり広島に近いところのですね、呉の釜狩島の海賊、これは耕氏、耕という名字の海賊ですけれども、河野という海賊もその近くにいるんですよ。でそこにはですね、結局朝鮮通信使は襲われなかったんですよ、海賊にですね、なんか話し合って、何だったかな、そこに書いてあるんですけども、 話してどうにかなったと。で海賊が言うには、朝鮮船はもともと船物なしと、琉球船は多く宝物を載すと、でここで琉球の琉の字がですね、ルミコさんとかいう名前の ルの字ですね、玉辺にとどめるの字ですね、これ琉球の琉の別体字ですけども、この時代で出てくることっていうのは、割合この1300年代から1400年代初めにかけてよくあるんですね。その一例と言えるでしょう。ですから非常に時代を示してますね。龍という琉球の二文字っていうのがまだこう定着してない頃ですよね。でその船来たればすなわち奪い取るのに、琉球船が来たら奪うぞと、朝鮮船なら許してやろうってのことですね。でこの耕氏っていうのは河野氏と相関緊密ですから、そういうことを考えると、湯月城の出土のですね、陶磁器、大量の陶磁器なんてのはまさしく琉球から奪ったようなものなんじゃないか、琉球船からですね、と、まあ、想像されるわけですよね。でその釜狩島ですよ。で今日渡ってきた猫の瀬戸
病死門ですね、雷山陽の死の病死門、こんなところ、多分ここでですね、朝鮮通信使が襲われかけたわけですよね。そこで耕氏の海賊に出会ったと。で、まあ、海のことは私分かりませんけども、鎌狩島は沿岸に割合へばりついてますから、鎌狩島の外側を通ったかもしれないですよね。でも、まあ、やっぱり、できるだけ沿岸航行するんじゃないでしょうかね。そうすると沿岸航行してくれば、あの病死門猫の瀬戸のところはまさしくもう海賊が襲いかかるには絶好の場所じゃないですか。ね。今日橋で渡りましたけれども。そういう歴史を今日見ることができたわけなんですね。で、この河野氏ですけれども、鎌倉時代の一辺商人も伊予の河野氏の生まれで、相模に遊行し、全国を遊行しますけれども、特に一辺商人の実習はですね、相模の国に多いんですよ。で、一族が相模に多く来住したらしい。で、そこで河野洋平の一族、これもですね、相模ですから、伊予の川野氏の、河野氏のですね、川野氏の、つながりじゃないかと、まあ、考えられるわけですね。必ずしも一辺商人直接でないとしてもですね、一族だと考えられる。で、河野洋平自身も実際祖先は伊予だと語ってるんですね。で、河野洋平が、これね、河野と河野違うんだって言うけど、日本語としては河野ってのは河和野からの訛ですからね、河右野というかですね。別にこれ、隔然と分けることはできません。ある程度、その地域によって訛り方あるんだという説もありますけれどもね、本当に分けられるかどうか怪しいもんですよ。でね、その、河野太郎の河野洋平が自慢してるのは何を自慢してるかっていうと、伊予の河野氏っていうことを自慢してるんじゃなくて、その伊予の河野氏が鎌倉で御家人として将軍に呼ばれて鎌倉に来たんだっつって言ってるんです。これはほぼ嘘ですね。で、そうではなくて、おそらくこの実習とか、まあそういうふうに流れ着いてきた祖先だろうと思われますね。まあいずれにせよ、伊予の川野氏の系統っていうのは父系ですよね。母系じゃないんですよ。歴史上家系というのは全て父系ですよね。女系というこの家系図ってないわけですよ。女系、たまになんかこう、ね、入り向こうだな、なんだ、あるかもしれませんけど、連続して女系で連続するっていうのはないわけですね。たまに男系が断絶した時に女系でつなぐというだけの話であって。基本は男系というものが家系なわけですよね。つまり名字というものですよ。名字というものは父の名字、父の家というですね、そういうものなんですよね。もう本質的に歴史上ですね。いわゆる母系社会だったら母の名字でつないでいかなきゃおかしいでしょ。それはもう太古の昔、もうね、歴史時代以前の国家というものができる以前の話ですよね。ですから河野さんがこうしてね、自慢にしてるのは男系を自慢にしてるんですよ。河野大臣、ね、河野洋平の息子さん、なんだっけ、今のね、河野太郎は河野氏として神奈川で栄えて議員の地位を得たりしているのは何のおかげだと思ってんだ。男系のおかげだろう。何が女系だ、ふざけるんじゃねえってことですよ。と河野太郎に言いたいんですけどね。なんかそうやってね、ツイッターでそういうふうにね、書き送ったりしてたらね、河野太郎からブロックされましたよ。ブロック太郎やられましたよ。というわけで前半は終了いたします。